力が湧いてくるようだ。かの者たちを癒したまえ。
けにはいかん。覚悟だかの者に力を。ゼルド様。これでもっとレディ様のお役に立てる。うわこいつでとどめだ。
こまで来て引くわけにはいかん。これに耐えられるか。かの者の傷を癒したまえ。ゼルド様には指一本触れさせないわ。命に変えてもここは通さん。